裾花川。長野市の山あいに源を発し、犀川に流れ込む全長40キロほどの川。詩人杉本舞子はこのほとりで生まれ育った。故郷の川の名をタイトルにした最新詩集「裾花」で2015年詩壇の最高峰と目される高見純賞を受賞。その今後が最も注目される詩人だ。ちょっとこの辺は、あ、入った。おお、すごい。釣り。川釣りしてた。してましたね。川で、まあこんな風になんか探ったり、つついたり。そうやって結構川を歩くっていうのはするんですか。そうですね。裾花川に限らず好きなんですね。なんかあらゆるものがむき出しになってる。なんか人の手によってこう加工される以前の、すごく原始的な姿が、ま、この裾花川には残ってるような気がするんですよね。人が作ったものを剥ぎ取る川。その傍らを杉本は歩いていく。河原。通路が塞がれ、身長ほどにしか心がない。火の中で恐怖の種が割れる。蛍光灯で焼け死なないか、ソファーで溺れないか、窓で迷わないか。私は誰なのか。存在しないハンモックの誤睡でもいい。生まれた時刻まで戻って、擦れる頭皮のその熱の最初の突進を握って、光について尋ねられた。それは一本の瓶の中、光る傷口が川上から流れてきた。昔それを竿でついた。河原にさらして眺めると石の方がもっとまぶしく、悔しさの中でしか生きることができない。一枚の人、一人の肉と効果のように数えている。額の奥の整列が炭火をくすぶらせ、闇の裏側をなめていく。穴あきの薄紙をかぶるいやらしい文字から生まれてきた。犀川の木屑にまだ貼り付けの痕がある。